どうせならもう下手くそな夢を描いていこうよ。どうせならもう下手くそで明るく愉快な愛のある夢も気取んなくていい。カッコつけない方がお前らしいよ。一生懸命になればなるほど空回りしてしまう僕らの旅路は、足が一緒に出ちゃう更新みたい。それもまだいいんじゃない。生きていくことなんて先ほど人に笑われるくらいがちょうどいいんだよ。心の奥の奥閉じ込めてた本当の僕、生身の36と5飾らずにいざ We don't stop けどまだ強がってるんだよ。まだバリアを張ってる痛みと戦ってるんだよ。辛い時辛いと言えないのにな。僕たちは強がって笑う弱虫だ。寂しいのに平気なふりをしているのは、崩れ落ちてしまいそうな自分を守るためなのさ。僕だけじゃないはずさ。行き場もないこの気持ちを、居場所のないこの孤独を抱えているのは。どうせ人の痛みには無関心、そのくせ自分のこととなると不安になって人を嫌って、不幸なのは自分だけって思ったり、3歳児のようにわめいて、愛という名のおやつを座って待ってる僕は、アスファルトの照り返しにも負けずに自分の足で歩いてく。人たちを見て思った、動かせる足があるんなら、向かいたい場所があるんなら、この足で歩いて行こう。ありがとう。オタタイムズさんのキッチンの遊びでした。